この動画をご覧いただきましてありがとうございます。今日はシャンボールの飲みの市の様子です。ロワール地方にあるシャンボール城では年に1回5月1日にお城の庭で飲みの市が開催されます。昨年に続いて私は2回目の散策です。近くのホテルで前泊をしたので少し暗いうちからスタートです。クレイエ・モントローのオクトゴナルでしょうか。暗くて見にくいですが、こちらは淡いブルーです。ジアンのシャルドンシリーズ、シャルドンとはアザミという意味です。こちらのスタンドでなんとお店の方がスズランをくださいました。5月1日はスズランを贈る風習があります。この日に開催される飲みの市会場ではあちらこちらにスズランが売られたり飾られたりしています。スズランを贈られるととても幸せな気分になる日なのです。日が昇り、美しいお城がはっきりと見えてきました。刻印がなかったのですが、オーバル皿は便利なので購入しようか迷います。飲みの市には素敵なものがたくさんあるのですが、私は食器が好きなので食器を中心に撮影しています。今回の動画も食器が多いですが10分くらいからいろいろなものを写しているので、食器以外のものに興味がある方は少し飛ばしてご覧になってください。たくさん商品を持ってこられているスタンドの方がまだ並べていない商品を見せてくださいました。私も一緒に梱包材から取り出しながら欲しいものを確認しました。ものすごいソーシエルの数です。お皿の上に乗っているのは人形の目玉でしょうか。昨年とても良い出会いがあったお買い得コーナー。6時台にはまだ立ち入り禁止だったのですが、7時ごろ見ることができました。飲みの市は早く来すぎても商品が見られないこともあるので、タイミングが大切ですね。プランタンシリーズがありました。このシリーズのブラウンを持っているので欲しいなと思ったのですが、残念ながらセット販売でした。全部で600ユーロと言われました。サルグミンヌのシャンボール城の絵皿です。シャンボール城をバックにこのお皿を並べられるなんて贅沢だなと思いました。こちらはアンボワーズ城、2枚で30ユーロと言われました。とても好きなシリーズの一つ、ウーランデルエ・アマージュのラ・バリエールです。サルグミンヌの花リムですが、うっすらと色がついていますね。バックスタンプからすると比較的最近に製造されたもののようです。スタンドの方がこれはシャンボールシリーズなんだよと教えてくださいました。これもまたシャンボール城をバックに
シャンボールシリーズを眺めることができた貴重な体験です。クレイエ・モントロアレクサンドラシリーズ。アレクサンドラはイギリスやロシアにいた王妃の名前であり、フランスではアレクサンドラというカクテルの名前で知られています。ショワジールロはとても好みの絵柄の雰囲気です。こちらのスタンドではお皿1枚だいたい10ユーロでした。クレイエ・モントローのミニョンシリーズ、こちらも好みの絵柄です。ミニョンとは可愛いという意味です。ショワジールロは色がとても爽やかですね。ショワジールロはこちらにもソーシエルがたくさん並んでいました。圧巻のソーシエルの数です。ショワジールロはフローレアルシリーズです。バドンビレのミュールシリーズに似ているかなと思ったのですが、バックスタンプには昔あったブティックの名前と住所が書かれてありました。クマさんが乗っかっているこちらはサルグミーヌです。とても貴重で人気のあるシリーズですが、予算に合わずまだ購入できたことがありません。ワインの樽でしょうか。慈善団体ライオンズクラブのスタンドです。収益は寄付金に使われるのかもしれません。スーツケースから直接展示されています。懐かしい絵を見つけました。キャンディーキャンディーはフランスではカンディーと発音します。置く場所がないから絶対に買ってはいけない大きなものもついつい見てしまいます。お城の庭なので芝生の上に直接置かれているのがシャンボール流です。フランスのお城の中でも人気があるシャンボール城ですが、実は財政難に陥っています。500年を超えるとても古い建物なので、工事費など高額の維持費がかかります。昨年、フランソワ一世が助けを求めているという広告を友人が見つけて教えてくださいました。もう生きていないフランソワ一世が助けを求めるなんてどういうことだろうと気になって調べたことを思い出しました。シャンボール城といえばすぐに思い浮かぶのはフランソワ一世です。シャンボール城の維持費を寄付してくださいと言わずに、フランソワ一世を助けてくださいと人々の気を引く広告を作ったのです。
この広告について詳しく見てみると、フランソワ一世の翼を助けてくださいと書かれてあります。16世紀前半に建てられたシャンボール城のフランソワ一世と名付けられた翼部分が湿地帯であるということもあり、劣化が激しいようです。2023年以降はその翼の部分は一般公開されていないようです。そして主にその翼の部分の修復に対する寄付を募るポスターを作ったのです。またポスターには文化遺産の守護天使になりましょうとも書かれてあります。翼を助けるから天使を想像しているのです。ポスター一つにもフランス人らしいエスプリがたっぷり入っています。修復が終わったら2032年頃には翼の部分も一般公開されるであろうとウェブサイトに書いてありました。ちなみにシャンボール城はベルサイユ宮殿に次ぎ訪問数の多いお城です。文化遺産であるということはもちろんですが、観光大国であるフランスにとってもシャンボールは重要なお城です。確定申告の際に行われる寄付金控除についても、シャンボール城に寄付した場合はさらに特定の寄付金控除があるそうです。飲みの市は無料ですが、シャンボール城は外国人とフランス人では入場料が違います。詳しく言うと、フランス人だけではなく、欧州経済領域の国籍保持者や居住者が割引の対象です。入場料を区別するのはフランス国内でも賛否両論ありました。シャンボールでは修復用の寄付金のためでもある値段設定ですが、日本でもオーバーツーリズム対策として日本人と外国人とで入場料を変えているところも増えてきているようですね。寄付金を募るための広告動画が人々の心に訴えかけていて素晴らしいです。ルネサンスのシンボルであるシャンボールはあなた方が必要です。フランス文化遺産の宝物シャンボールは皆さんのものです。私たちの子供たち、そして将来の子孫のために行動してくださいとフランス語のメッセージが書かれてあります。フランス語ですが、動画のリンクを詳細欄に貼っておくので、お時間があったらご覧になってください。こちらはイギリス製のようです。ジアンです。こちらの素敵なスタンドのインスタグラムのリンクはこの動画の概要欄に貼っておきます。クレイエ・モントローフローラシリーズです。こちらはなんとシュワジール・ロワ・ルイ13世シリーズのムタルディエールです。実は1周目にこのスタンドに来た時はこの商品に気がつきませんでした。10時過ぎに休憩をした時、YouTuber のリリーさんとインスタグラマーの M さんにお会いして、ルイ13世があったよと教えていただいたのです。このような情報交換がとてもありがたいなと思っています。こちらのスタンドは暗いうちに一度来た時にスズランをくださったマダムのスタンドです。
食器の他にも布製品や洋服なども販売なさっています。可愛らしいいちごの鍋敷きです。リールの飲みの市で怪我をして以来、救護所の場所はチェックするようにしています。今回はお城に向かって右側の方に設置されていました。仮設トイレの数は少なくなっているようで、行列ができていました。私はいつもインフォメーションセンターのトイレへ行くようにしています。約500店舗のスタンドで毎年約3万人以上が訪れると言われているシャンボールの飲みの市。昨年に続いて今年も楽しむことができました。名残惜しいですがパリに戻ります。パリ方面への帰り道は大渋滞なので迂回をして帰ることにしました。購入した商品のご紹介です。ショワジール・ロワのこのシリーズは初めて購入しました。クレイエ・モントローのミニョンシリーズ。ロンウィのミニョンシリーズは時々見かけるのですが、こちらのミニョンシリーズも綺麗だなと思いました。アミアンの動画の時にもお伝えしましたが、まとめて購入して値引きをしていただいたり、金額をうろ覚えだったりするので、はっきりとわかるものにのみ金額を記載しています。サルグミンヌのカップ&ソーサーです。とても爽やかな色味が気に入りました。バックスタンプは昔あったブティックの名前と住所です。バドンビレのミュールシリーズに似ているのですが、縁の装飾などが微妙に違います。もしかしたら印刷ミスなのかもしれませんが、はっきりとした線ではなく、少しぼやけた感じの線が逆に良い雰囲気だなと思いました。刻印がはっきりとしていないのですが、クレイエ・モントローかと思われるオクトゴナルです。足の部分が少し欠けていて残念なのですが、珍しい商品なので仕方がないかなと思っています。白色のオクトゴナルは100ユーロを超えて高額なので、未だに購入できていません。以前、ジュシュの飲みの市で同じくクレイエ・モントローのブルーのオクトゴナルを購入したことがあります。ラビエを6枚も購入してしまいました。ムーランデルエ・アマージュ・ラ・バリエール。こちらはディゴアンサルグミンヌです。牧歌的な風景が描かれています。バックスタンプからすると最近製造されたもののようです。クレイエ・モントロー・アレクサンドラシリーズ。2枚セットでの販売だったので2枚とも購入いたしました。ショワジール・ロワのパボシリーズ。パボとは消しという意味です。ずっと探していたものの一つなので嬉しい出会いでした。サルグミンヌシャンボールシリーズ。真っ白な花リムも素敵ですが、
少し色がついたこのシリーズも綺麗だなと思いました。ムタルディエールを3つ購入しました。ジアンのシャルドンシリーズです。このシャルドンシリーズは以前ご紹介したことがあるブランシュ・パティーヌさんの本に載っていて、以前から欲しいなと思っていました。クレイエ・モントローのフローラシリーズです。以前シャトゥの飲みの市で見かけた時に購入せずに後悔をしていました。蓋がないのは残念ですが、小物を入れる時に蓋がない方が便利なので愛用したいと思っています。そしてとても悩んだのですが、こちらを購入してしまいました。ショアジール・ロアルイ13世シリーズです。最初は45ユーロと書かれてあったのですが、フローラと一緒に購入して少しお値引きをしていただきました。購入するときにこのムタルディエールを家に持ち帰れることが嬉しくて、思わず涙ぐむとスタンドのマダムに泣かないでと笑われてしまいました。でも泣けてしまうくらい嬉しい購入品で、飲みの市の一期一会の出会いに感謝をした瞬間です。ルイ13世シリーズは真ん中の風景のパターンがいくつかあります。一番好きなのはネージュ、雪景色です。眺めていると静かな時の流れを感じる一枚です。4月に行ったアミアンで全泊をしたのに思ったより欲しいものが見つからず残念に思っていたので、今回は少し高くても好きなものがあったら思い切って購入しようと決めてシャンボールに行きました。結局多く買いすぎてしまい、最近の購入総金額で最高額日本円で約5万円となってしまいました。冷静に考えたらお金を使いすぎてしまったことを後悔しましたが、なかなか出会えないものも購入できたので良かったかなと思います。こちらはショアジール・ロアのイエナシリーズです。好きなシリーズの一つでオーバル皿を購入できて嬉しく思います。以前バンブのパスカルさんのスタンドで購入したことがあるシャンボール状のお皿です。アンボワーズ状とのセット販売だったので2枚目を購入しました。こちらはアンボワーズ状のお皿です。どちらもサルグミヌガマで飾られていたお皿のようで、壁掛け用の紐がついています。食事に使っていなかったと思われるので、カトラリー傷がなくとても良い状態です。こちらは以前パリの百貨店で新品を購入したジアンのアンボワーズ状です。シャンボールとアンボワーズはフレンチルネッサンス期の王様フランソワ一世にゆかりのあるお城です。さらにフランソワ一世が尊敬していたレオナルド・ダ・ヴィンチにもゆかりがあります。シャンボール城にはレオナルド・ダ・ヴィンチが設計した螺旋階段があり、アンボワーズ城には彼のお墓があります。サルグミンヌガマには他のお城の絵もありますが、偶然にも2人を思い起こさせるお城がセットで買えて嬉しく思います。シャンボールの方は2枚目なので1枚は2本で飾る予定です。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録をしていただけますと、今後の
動画作りの励みになります。